ポンさんってなんでサングラスかけてるんですかってね。なんで今かけてないですか。普段ですよね、はい、普段はかけてないんですけど、あ、 YouTube ではかけると、最初かけてなかったんですけど、うん、自分で編集するじゃないですか、はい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 、その時に恥ずかしくなってきた。自分の顔見るのが照れ隠しなんですね。照れ隠し、そうです。じゃあ今までの人生でサングラスかけてるのに今だけですか。今だけです。そうなんですね。 YouTuber として動画を撮る時だけです、はいはい、タモリさんも多分同じ気持ちだと思うんですけど、うんうんうん、サングラスかけてないと本当に気づかれないんですよこれびっくりしますよ。確かに。オフ会とか僕結構呼ばれて行くんですけど、はいはいはい、僕が行くって分かってるんですよ、みんな。最初入るときサングラスしてないんですよ。してないですよね、もちろん。気づかれないですよ、僕。面白い。びっくりするんですよ。そんなことあります、ね、あるんですよ。面白い、それは。本当に気づかない。もうこれで定着してますから。そう。だから、バーベキューの時、はい、最初全然気づかないんですよ。それもそれでなんかちょっとね、ちょっとそう寂しい感じ。だから途中から僕ずっとサングラスかけてました。ずっとサングラス、最初全然気づかれないから、はいはいはい、真央さんと話してるんですよ、はい、真央さんと喋ってて、喋ってんて嫌でも目が行くのに、はい、気づかないおかしいです。気づいてるけど話しかけられないとか、でもサングラスかけ出した瞬間に、ああ、おいおいっつって肩叩かれます。認知されてないですね。